どうしよう。何しよう。じゃあ、かくれんぼで最後まで残った子にギフトしようかな。よーい、スタート。みんな見つかった？じゃあ、別にファンではない子、もう巻き込んで、もう、消えたー。探しに行きます。どこに隠れてた？てか、めちゃめちゃ減ってるんだけど。
はい、これがラストのかくれんぼ勝負になります。おゆみ、テディベアゲットしてんじゃねえよ。バグってたの。多分見つからんよ。おー。今、オフ会が終わりました。第2回。撮影時間1時間10分ぐらいですね。終わりたいと思います。じゃあねー。
前や